お荷物が届いてます。どうやらエンジェルリング社からの粗品みたいです。会社はマスターの頑張りを評価してくれてるってことですね。何事にもファイヤーです。お疲れ様でした。おはようございます。本日はいかがいたします？了解です。現場へ向かいましょう。ではではマスター、七子様のため悪魔さんを探し出して七子様の悪魔化現象について聞き出しちゃいましょう。七子様の人生は私たちの総計にかかっています。張り切ってレッツゴーですよ。我が社の未来はマスターの総計にかかってます。左に注意してください。注意してください。
け。そんな、これは。なぜ、今の私は白きバラの。Thank you.
です。お前らはダメ天使アホ人間、またコロナの邪魔しに来たですか。ああいえ、今回は折り入ってお話があって来ました。です。話コロナにですか。はい、実はカクカクシカジカ。ふむふむ、人間の幼なじみが急に悪魔になったのですか。何かご存知でしょうか。そんな話聞いたことないですね。そうですか、残念です。逆なら悪魔を人間にする方法なら聞いたことあるですけど。え？悪魔を人間に？それは本当ですか、悪魔さん。です。近いです。わかったです、教えるです。だから離れるですよ。